人類大人計画、我々の長年の計画がついになろうとしている。あとはこのスイッチを押せば全てが動き出す。本当にもう問題はないのかね。ここまで来て失敗したら責任問題のやつだよ。大丈夫だ、子供たちはすでに我々の支配下にある。ていうかジャスティスボーイ C はどうなったんだね。やつを始末するのが先決だろうが。それはオタクの管轄だろう。うちにはもう予算がないって言ってるだろうが。なんだと、わーわー、静粛に。僕がやるよ。あなたは人類大人計画総帥。彼は間もなく目覚める。今度こそ僕がみんなを幸せにしてみせるよ。この番組は無提供でお送りします。この人、ジャスティスボーイさんじゃね？え？ジャスティスボーイさんだ！ファンス！めっちゃ好きっす、マジで。めっちゃ、なんつかすげえジャスティスボーイさんの生き方とかにめっちゃ俺ら影響されてて、なんかこう、好きなことだけして生きてーみたいな感じで、もう楽しくやろうよみたいな感じなんですよ。
やっべ、ジャスティスボーイさんだ、本物でかっこいい。かっこいいよな。なもうみんなジャスティスボーイさんだって。えい、ジャスティスボーイ、いつも彼氏と見てます。いつも嫁と見てます。ジャスティスボーイさん、もしよかったら今から一緒に行きませんか。大人ランド。大人ランド？マジめっちゃすごくて、ゲームとか遊園地とかマジ何でも遊び放題で、マジやべっすよ。マジ行きましょう、行きましょうよ。世の中明るい。いつも彼と一緒に見てます。ね、シャメ取るんでジャスビームでやってくれて、シャメ取るんで。ここは大人ランド。大人たちが働かずに好きなことをして生きることができる大人の楽園なんだ。ここではサッカー、ゲーム、ギャンブル、飲み食い、ダンス、全部のやつをやることができるんだ。みんなも大人になったらこんなところで遊びたいだろう。え、そんなこと言われたって私わかんない。だってもう働いてないもん。ちぃ、あ、そうだ、この裏の山のふもとに子供ランドっていうところがあるから、多分そこにいるんじゃないかしら。ロン、
近藤たけし中学生連合解散の危機カッコ仮。どこ行ってまったんや近藤はーん。